ミッションに同行してくれてありがとう。もう一つ頼まれてくれないだろうか。僕を殴ってくれ。訳が気になるだろう。今から説明を。すまない。まずは一度話を聞いてくれないか。先のミッション中、確かに僕は罠を張ろうとしたんだ。だが、その瞬間頭をよぎったんだ。卑劣かもしれないという以前の自分の言葉が。つまらない自分のプライドは捨て、人々を守るためには手段を選ばないと決めたのに。ミッションは成功だったかもしれない。誰にも被害が出なかったかもしれない。だが僕は自分の言葉一つ守れなかった自分自身が許せないんだ。だから頼む。君に殴られなければ僕は気が済まない。確かに旗から見れば殴るほどのことではないと思うかもしれない。だが、ん？殴ってくれるのか。そうか、わかった。さあ殴ってくる。さあどうした。早く殴ってくる。僕を。来ないのならこちらから行くぞ。どうだ。ありがとう。君らしい、まっすぐで強烈な一撃だった。うん、実に、まっすぐで強烈だった。これで心を入れ替えられた気がするよ。それに、どこからか不思議な力が湧いてくるようだ。さあ、改めて共に騎士を目指そうではないか。当選の訓練であれば、事前に言ってからにしてくれないか。